メル様、そろそろ起きる時間ですよ。メル様、早く起きてください。今日は予定がいっぱいですよ。ソネットを教わって、それから一緒に剣術の稽古をするって約束したじゃないですか。もう早く起きてくださいよ。ペル様、起きてくださいってば。もういつもこうなんですから。ペル様、早く起きてください。旦那様がお呼びですよ。やっぱり旦那様には弱いですね。冗談ですよ。ペル様は信用なりませんからね。きっと本棚にありますよ。え、本当にないんですか？まあ、ここは私に任せてください。
様の意地悪。からかわないでください。テル様の意地悪。テル様の意地悪。テル様の意地悪。今日は剣術の稽古はやめにして、ソネットだけ教わりたいです。テル様の意地悪。テル様最高です。この感動は言葉にできません。ペル様はニブチンさんなんですよ。わからないのは魔法の感覚だけじゃないと思いますけど、それよりこれはソネットですよね。どうして14行ないんでしょうか。でもソネットの美しさは詩に込められた思いだけでなく、その形式にもあると旦那様がおっしゃってました。ペル様、しっかりしてくださいよ。一つだけ教えてもらいました。でも読みたくない。考えるのも無理です。あの詩のことを考えるだけでなんだか熱くなって、体から何かが出ていくような気がするんです。いいんですか、ベル様。してますよ、ペル様。じゃあ始めますよ。君を夏の日と比べてみよう。君の方が美しく、ずっと暖かだ。夏の荒々しい風は5月の愛おしいつぼみを揺さぶるし、夏の日々はあまりにも短すぎる。ベル様、もう読めません。すごく暑くて寝ちゃう。なんで
いきなり寝室に行くんですか？ペル様、もしかして変なこと考えてないですよね？夏の日々はあまりにも短すぎ。かしこまりました。私に聞かれましても。あ、
かりました。ペル様はニブチンさんだけど、旦那様は感覚が鋭いからですよ。ペル様、どうしたんですか？何かあったんですか？私じゃお役に立てないかもしれないけど、でも話すだけでも楽になるかもしれませんよ。そんなことが。どうすればいいんでしょう。でも怖いです。でも様、
様、この体勢はちょっと。怖くはないんですけど、恥ずかしいです。こんな格好、恥ずかしい。本当にこれで合ってるんですか？これから
したら。ベル様、封印を解いてください。大丈夫です、ベル様。私はドラゴンですから。